こんにちは、ネイジの猪俣です。いつもチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは普段の日常や旅の紹介をしています。今回の動画は北欧5カ国周遊してきた一番良かったところだけピックアップしてちょっと簡単に、紹介していきたいのと、あとは、今回かかった費用をまとめてみましたので、そちらの方も紹介していきたいと思います。それからね、海外のデータ状況とかも、アハモとか私は楽天モバイルを利用していますので、そのあたりもちょっと紹介していきたいと思いますので、よかったら最後までご覧ください。またね、動画最後までご覧いただいた方には、これから私がどんな旅をしようとしているのかっていうこともお話ししていますので、よかったら最後までご覧いただけると嬉しいです。それではご覧ください。すごい街並みっていうの、建物が並んでてすごく可愛いの。いい眺めでランチしました。この日は風も少し止んでたので、この観光船も乗りたかったんですけど、時間的にもう無理があったので諦めました。人魚姫は世界三大がっかりって言われてるんですけど、私にとってはもうベルギーで見たションベン小僧の方がインパクト大きかったです。本当にちっちゃいです。これずっとぐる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 登っていくんですけど、足元のレンガがねずっとこう敷き詰めてあるんですよ。レンタル自転車を借りました。トラムとかバスもあったんですけど、自転車で気軽にいろんなとこ回れるかなと思ってこちらを利用しました。それで最初に向かったのはムンク美術館です。この有名なムンクの叫びなんですけど、調べていくと実はこの中央の人が叫んでるって思ってたんですけど、実はそうじゃなくって、周りの景色が叫んでるように聞こえたことからこの絵が描かれたそうなんです。美術館から見えた白い建物はオペラハウスでした。中には入らなかったんですけれども、景色はねすごく良かったですよ。ずっと坂になってるんですけど、2階に回っていくような坂になってるので、眺めが少しずつ変わっていくんですよね。ノルウェー王宮に到着しました。この日ね、天気よくって結構暑かったんですよね。で、芝生で裸になってピクニックされてる方とかも結構多くいらっしゃいました。駅ね、ちらっと降りて写真パシャッと撮って、すぐまた電車に乗ってなんてこともねしてましたよ。予定時刻通り19時5分にベルゲン中央駅に到着しました。ベルゲンの観光を調べると、このロープウェイが出てくるんですよね。10分ぐらいで到着するんですけど、160ノルウェークロームで日本円でだいたい2100円ぐらいですね。ちょうど日没の時間に当たるかなっていうところで、景色がねすごく綺麗だったんですよね。滞在時間20分ぐらいだったんですけど、もうそのまま次のロープウェイで戻りました。このね、戻る途中の日が暮れていく感じもすごくね素敵でした。で、続いてきたのがベルゲンで一番見たかったこのブリッゲンっていうところですね。こう港沿いに建物がずらーっとね並んでるところなんですよね。写真で見るよりずっとね、この現物っていうの、建物実物は本当にね壮大でした。だいたい1時間ぐらい電車に乗って帝国通りボス駅に到着しました。で、ここからバスに乗り換えていきます。ぜひね、フィヨルドツアーご参加を予定されている方は、ここの丘の上ぜひ登ってもらいたいなと思います。この日本当に風もなくて穏やかで、湖面に映るのが鏡みたいで本当に素敵でした。真冬も来てみたいんですけど、きっとね寒いんだろうな。やっぱりね5月ぐらいがいい景色見れるんじゃないかなっていう印象でした。この後世界一美しい車窓とも言われるフロム鉄道に乗ります。で、車内はこんな感じで木目調なんですよね。事前に調べてた時はもっとねレトロな感じだったんですけど、北欧らしいおしゃれな雰囲気でした。ちょうど40分ほど走ったところでショースの滝というのがあって止まってくれます。電車ね数分だったと思います。この場所はフロム鉄道でないと来れない場所みたいです。
正面の入り口は工事中だったんですけれども、外観からねとっても素敵でした。で中に入るともう映画の世界のようなもう書籍がずらーっと並んでてとっても素敵ですよね。360度見渡す限り本がぎっしり保管されてるんですよ。でね、大体何冊ぐらい保管されてるんだろうって調べてみたら、図書は200万冊で、その他含めると440万点も所蔵してるということです。広場のところで素敵なレストランがあって、ここにしようと思って座ったんですけど、ちょうどね私が探してた場所だったんですよね。しかもまたいい席に座れて、まずはねビールをいただいて、大好きなねフィッシュ&チップスをいただきました。でここがノーベル博物館になります。明日来る場所と思って撮ってたら、ちょうどね月曜日が休館日っていうことが見えちゃって、もうめっちゃショックでした。遠くから見ても淡い黄色が印象的な宮殿でした。で目の前には湖が広がってました。でもう一度来たのはガムラスタンなんですけど、で駅を出てすぐ道の反対側がすごくねおしゃれだったので来てみたんですけど、ここはガムラスタンと橋で結ばれてたリッターホルメン島です。時間にしてだいたい8時前なんですけど、まだ明るいですよね。でここもねすごく際立ってたので見に来てみました。後からね調べてみたら、リッターホルム教会といってスウェーデン最古の教会の一つだそうです。ちょっとね面白いところに行ったんですよ。ここね何が見えるかな、アイアンボーイがいるんですけど、もう見えてるんですけど分かりますでしょうか。ちょっと近づいてみますよ。この子です。このコインが置かれてる、こんなちっちゃいの、もう手のひらサイズのちっちゃい子でした。ここはねストックホルムで一番狭い小道として有名です。もう両手を広げると壁と壁に手がつくぐらい狭い路地になってます。イッタラのアウトレットです。ここねすごく楽しみにしてたので、ちょっとね興奮しながら買い物回りました。ちょっとだけ見る予定だったんですけど、意外とね長居しちゃいましたね。この後隣にあるグスタフスベリの工房に来ました。ちょっとだけ覗こうと思ったら、ちょうど絵付けをされてる方がいて撮らせていただきました。もうね長い旅だったんですけど、やっとヘルシンキに行けるってことでね、ちょっとねワクワクしてるところです。かわいいムーミンのお部屋を予約しました。このムーミンのステッカーが壁にねたくさん貼られてて、すっごい可愛かったです。こういう船に乗るのは初めてなんですけれども、実はコロナの前から船旅ってちょっとね興味があって、実際探していたんですよね。で初めて乗って今回ちょっとね本当にびっくりしました。船の中にいるっていう感覚がなくって、デパートの中にいるような感覚なんですよ。でここねマリメッコショップがあったりとか、あと船の中でしか買えないオリジナル商品とかもあるみたいです。今回は一人で贅沢に泊まらせていただきました。もともとはこのノラキャビンは泊まる予定はなかったんですけど、ヘルシンキの旅行の計画を立ててる間に見つけたんですよね。なのですごくね楽しみにしてました。何もしないっていう贅沢な時間を過ごしてました。でタリンクシリアラインが到着したのは D ターミナルになりました。ここからね市街地までは結構ね歩きます。でやっと入り口に到着しました。フトッチョマルガリータです。タリンはエストニアの首都なんですけれども、この街全体が中世のヨーロッパみたいな雰囲気なので、とてもね人気のあるスポットになってます。朱色の屋根とちょっとね淡い黄色の壁になってますね。ヨーロッパは意外とこういう赤い屋根が多いような気がします。船から見た夕日もすごく綺麗でした。カンピ礼拝堂になります。今回残念ながら臨時休業中で中見ることはできなかったんですけど、今度行った時はね見に行きたいなと思います。目の前のカンピの駅ビルの中に入ってきました。ここは駅ビルとは思えないぐらい大きなショッピングモールになってました。ちょっと離れたところから見るとかなりのね大きな図書館なんですよね。
テンペリアウキオ教会は実は封鎖してしまうところだったのを説得して残してもらったそうです。青空の白い大聖堂がまるでね、写真集に載ってるようなそのものでした。建物の白と中のね、金色の装飾がとても印象的でした。ウスペンスキー大聖堂です。ここもね、結構街中からもてっぺんが見えて結構目立つ存在だったんですよね。ここはね、森林浴もできるし海も楽しめて、一日ねのんびり過ごすのにもいい場所じゃないかなって思いました。アラビアデザインセンターになります。フィンランドに行くことを決めた4年ぐらい前から何度となくね、ネットで見てきた景色なんですけど、以前はねここでアラビアの食器が製造されてたんですけど、現在は工場は閉鎖されてデザインセンターになってます。もう5月はねないかなって諦めてたんですけど、個人で出店されている方を中心に見てきました。ついに来ました、マリメッコアウトレット。もう一番楽しみにしてた場所なんですけど、でスタッフの方もマリメッコのお洋服着られてたりとか、ちょっとねテンション上がっちゃいました。こちらで少し北欧っぽい生地をお買い物しました。ここではね唯一のスモークサウナが楽しめるっていうことで、郊外にあるんですけど日本ではなかなか体験できないサウナ体験をしてきました。結構人が並んでたので乗れるかなって心配だったんですけど、そのままねすぐ乗ることができました。15分ほどでスオメリンナ島に到着しました。スオメリンナ島はロシアからの攻撃を守るために要塞として使われた島なんだそうです。料理をした後はみんなでここでご飯を食べて終わりになります。この日のメニューはミートボールとサーモンのスープと、あとシナモンロールだったんですけど、サーモンのスープすっごい美味しかったんですよね。はい、ということで今回の18泊19日間北欧5カ国周遊旅の総費用内訳とまとめてみましたので紹介させていただきます。で実際にねこういう風に表にしたことがなかったので、私もね新たな発見とか驚きがあったんですけれども、もちろん確定申告はもう済んでおりますので、この分はねまとめてはあるんですけど、こういう視覚的にねこう表にするとちょっとおおっていう風になりますよね。で一緒に内訳など見ていただけたらと思うんですけれども、今回の交通費内訳16万9021円になりました。アクティビティは5万1196円、食費は5万5736円、食費は18万4876円、お土産代、こちらはねほぼ布代になります。16万8286円、合計が62万9115円になりました。いかがでしょうか。まずね内訳から見ていきますね。交通費の方はこちらはね大前提として ANA の特典マイルを利用していますので、今回かかった費用としては ANA は9万5600円、燃油サーチャージのみになります。あと飛行機代としてはフィンエアーとノルウェー航空、そしてエチオピア航空になります。これはね日本国内で LCC 予約していきました。でこの金額になったのは、スーツケースがあるからなんですね。荷物分をプラスしております。あとは、現地でこれもね日本で予約したタリンクシリアライン船ですね。ストックホルムからヘルシンキに行く船代になります。ムーミンの部屋を利用しました。あとタリンに行った時の船代がちょっと見つからなかったので、ここ空白になってます。あとは現地でのケーブルカーとか、あとは乗り物交通費はこちら内訳になってます。でアクティビティっていうのはフィヨルドツアー、こちらも日本で予約をしていきました。料理教室はフィンランドでの料理教室です。自転車っていうのはオスロで利用したレンタサイクルになります。で食費は5万5736円になりました。食費に関しては特に予算も決めずに好きなものを食べていました。なんですけれども、一食一食はね5000円とか高いのもあったんですけれども、こう合計してみるとそんなにはかかってなかったかなっていう印象です。で宿泊費に関しては1泊1万円の予算で決めていましたので、今回は Airb とかで節約をしていました。一番かかった費用としてはこちらのヘルシンキマリメッコホテルになります。これね前回予約方法とか紹介したんですけれども、
現在はね、なんとねキャビンだけの予約になってるそうで、動画で紹介したようなこのホテルの部屋とセットがなくなったそうです。なのでこちらねお気をつけください。あとお土産代に関しましては、これはほぼね私は今回布の仕入れを目的にしていってますので、ほとんどが布代になります。あとは家族のお土産とか細々としたものなので、もしね布代を差し引けば45万、9115円という結果になりました。で比較的金額的には抑えられたかなっていう印象なんですけれども、この時のユーロがですね155円でしたので、参考になればいいなって思うんですけれども、今165円とか、10円ぐらい違いますからね。でこの後のヨーロッパの旅行とかではもう175円とかに行ってますので、この時より高かったっていう感じなんですけれども、また次の動画でそちらはねまたこの同じように紹介していきたいと思いますので、楽しみにしていてください。今回の動画はいかがだったでしょうか。ぜひ、次回の旅も楽しみにしていてください。そしてこちらは楽天モバイルのホームページになるんですけれども、海外ローミングが2ギガまで契約していると無料でついてくるんですね。無料といっても月々の利用ギガ数に加算されるんですけれども、2ギガまで海外ローミングできるっていうのは数日間しか滞在しない方にとっては結構なメリットになります。でも今回の紹介した北欧旅では実際にはですね、私は海外ローミング使うことができなかったんですね。それはなぜかっていうと、データの設定をしていなかったからなんですよ。で次の旅、これから紹介していくヨーロッパ周遊旅では実際にこの海外ローミングに助けられました。私はアハも利用しているんですけれども、普段ね自宅にいるのでそんなにギガ数を使うことはないんですけれども、アハモの方は、普段通常に利用していれば海外データ通信は海外に到着と同時にもうね海外の方のデータローミングが始まるので、特に設定する必要はなかったんですけれども、楽天の場合はですね、私はちょっとこちらは私のミスで設定していなかったので、これから海外に行かれる方はですね、まず簡単にこう説明するとこんな感じで、出発前に海外に、ね、行く出発前に、楽天モバイルから海外ローミング設定をオンにするということを忘れないようにしてください。ご自宅で設定してから行かれることをお勧めします。あとは空港でも楽天モバイルのカウンターとかあるので、そこでやり方聞かれるといいと思います。でアハモはですね、海外に行くと利用制限がかかってきます。それは何かっていうと、これが結構ね重要になってきます。これね、海外で最初にデータ通信を利用した日、日本時間っていうのだけ確認しておいてください。そこを起算日として15日間経過後の日本時間0時以降に通信速度が遅くなりますというふうにあります。これ実際にショートメールで通知が来ますので、気をつけておけば大丈夫かなっていうふうに思うんですけれども、私はね最後の北欧旅でサウナに行った日の夕方6時ぐらいがちょうどこれに当たったので、ちょっと危ないなと思って画面のスクショの方、帰りのバスの時間とかを全部ねスクショ取っておきました。最後に次回の旅のお知らせなんですけれども、まだね予約もしていないし計画段階なんですけれども、実はちょっと YouTube の方で動画の方を調べていたら、私がねずっと気になってたこのねスターアライアンスの世界一周っていうののマイル旅があるんですけれども、これがねなんと、6月23日の発見で終了、マイルで特典航空券を取って新規発見が終了というお知らせがありました。なので私はねちょっとこれを目指して、今ね計画を立て始めたところです。まさに今なのでまだねどこに行くかをこれからね調べて、実際に実行していきたいと思います。で、軽く説明すると、こういうね旅程の条件とかがあります。あとはルートが一方方向ですね。このぐるっと右回りか左回りという感じになります。
あと必要マイル数というのも出てて、これね季節関係なくゴールデンウィークとか冬休みも関係なく同じ一定のマイル数で旅ができるそうなんですよ。12万5000マイルっていうのを目標にしてビジネスクラスで世界一周ができたらいいなっていうふうに思っております。カードを作った後に交換していなかったマイルとかもあって、急いでマイル交換に走っております。以前の動画でも紹介していた楽天のマイルですね、意外と変更までに日数がかかんないことが分かったので、ちょっとね1ヶ月、ちょっと4月はね動画紹介する時に1回交換したのみで、その後やるの忘れちゃったんですけど、急いで今交換中です。で実際に予約するのはこのマイルが全部合算された後になるので、私も6月になるかなと思うんですけれども、それまでにじっくり行きたいルートとか、あとは第3希望ぐらいまで、計画を立てて予約に行きたいなっていうふうに思ってます。これね予約がねオンラインでできなくって、これ全部電話なんですよ。でアナの電話って非常につながりにくくって1時間ぐらい待つんですよね。でもその間電話代も課金されるじゃないですか。でも私はね楽天モバイルに入ってるので、楽天モバイルって楽天リンクから電話すると0円でかけられるんですよ。だから1時間待っても2時間待っても0円なので、こういう時は本当に役に立ってます。はい、そんな感じの次回の旅計画のお知らせでした。いつ行くのかっていうのまだ決めてないんですけれども、ちょっとね、こちらの旅行の気分になりながらまた少ししっかりと、策を練っていきたいなと思います。またね新着情報があったらお知らせしたいなって思いますけれども、一緒に旅を楽しんでいきましょう。で次回は、ちょっとブレイクダウンということで、浅草寺の、参拝が終わりましたので、終わったからどうのっていうわけではないんですけれども、実際にねご飯を食べに行ったりとか、ちょっと食べ歩きをしたところとかおすすめの場所とかあるので、そちらをね紹介したいと思います。よかったらチャンネル登録して続きの動画も楽しみにしていただけると嬉しいです。チャンネル登録をしておくと新着動画があった時に通知が届きますので、よかったら、こちらのベルのマークをチェックして新着動画を楽しみにお待ちいただけたら嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。